皆さんこんばんは、タラチュンです。今日も NBA 続けマイチームやっていきたいと思います。今日はですね、今、モーメントアジェンダ来てると思うので、モーメントアジェンダのちょっと攻略っていうところで、少しやっていきたいと思います。ですね、モーメントアジェンダで、私も終わってるんですが、完了したアジェンダですね、モーメントオブザマンスっていうところで、何を結構めんどくさかったかっていうとですね、一番まずは、トロイ・ブラウン・ジュニアの6スチール、これマジめんどくさいやつですね。であとはですね、結構、リバウンドを取って、決めてくださいみたいな話があるんですよね。これもですね、24点取って、5リバウンドを取りなさいと。でシングルゲームだっていうところで、あとはですね、これもですね、テレンス・デイビスの35点取って6リバウンドを取りなさい。でバンバは32点取って3ブロックを決めなさいというところが結構来ててですね、あと、ブリッジズも38点取って12リバウンドを決めなさいというようなところで、結構得点とリバウンドを取ってくださいっていうのが多いので、それをですね、やり方としては2つあって、ドミネーションの、一番簡単な現代ドミネーションとかにして、よく皆さんマジックと戦うんですけど、マジックのルーキーでやるっていう。まあ、このメンツと戦うので全然できるかなっていうところだと思うんですけど、それをやるか、それかですね、私の場合はチャレンジでやってます。スポットライトのカバーアスリート、これのですね、いつも使うのが、KD のブルックリン移籍、これですね、これがメンツが、デュラントとハーデンとカイリー・アービングなんで、もうメンツ固定なので、で、それも40点取ればいいので、よく目標にあるのが32点だとか38点とかなので、それに対しては、点数も足りる。で、あとリバウンド取るだけなので、これがちょうどいいかなっていうふうに考えてます。で、今回使うのがですね、モーバーバー32点です。ブロック3つ決めなさい。マレス・ブリッジズが、38点で12リバウンドを取りなさいっていう話なので、カイリー・アービングにぶつけたいので、一番身長低くしてバンバー。で、あとまあ、シアカムぐらいがちょっと無限の契約ついてるんで、ちょっと入れてるっていう感じですね。このメンツでちょっとやっていきたいと思います。おっと、ラインナップが満たしてない。あ、そっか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 。ネッツ入れなきゃいけないですよね。ネッツなんで、ネッツ誰だろうな、ブルック・ロペスにするか。はい、それではやっていきたいと思います。このチャレンジの何がいいかっていうと、メンツが固定なので、対策をしやすいっていうことなんですよね。例えばもうこれになるとカイリー・アイビンがつくのがもう分かってるので、例えばですね、バンバに渡して、ここで走らせ、中走らせですね、シュートフェイク入れて、シュート打つ。そうすると、リバウンド取れるんですよね。なので、これをこう、繰り返すって感じですね。走らせて、シュートフェイク入れて、リバウンドに取らすっていう。これをやると、リバウンド系は結構楽にいけるかなと思いますね。で、気をつけなきゃいけないのは、点数も決めなきゃいけないので、ある程度点数を決めながらリバウンドを取りに行くっていう感じですね。まあスピードのミスマッチとかもランクのミスマッチなんで点は決めれると思いますけど。でですね、バンバの、ブロックはどうやるかっていうと、カイリー・アービングを開けてブロックに飛びに行くっていう形ですね。ちょっと今決められましたけど。で、ちょっともう一回やっていきましょう。パス&スクリーンにして、あ、ついに止まりましたね。ボンブ飛ぶって感じですね。ハーデンにぶつけちゃえばミスマッチなので、そこはもう中入れてもブロックに飛んじゃえばっていう。じゃあ開けて、中切り込んだところをブロックに行くっていう感じですね。じゃあちょっともう一回、ブリッジスのリバウンド狙いに行きましょう。
ここでですね、中走らせて、おっと、うまくいかないな。ブルック・ロペスでやりますか。まあいいか。ここで中走らせて、シュート。で、リバウンド取るっていう感じですね。こうするともうリバウンドと、全然帰りについてると取れるので、もうこれを繰り返して、1回で、短時間で終わらせちゃうっていう感じですね。で、やっぱ意識しないといけないのは、こう、リバウンドを取られちゃうと相手の点になるんで、ある程度こっちも点を取っていかないと、点数38点とか32点とか取る前に負けちゃうんですよね。だからこう、ある程度点は取っていくっていう感じですね。今の感じですね。場所を空けてブロックいくっていう。これやればね、普通に3ブロック32点とかも決めれるんで。今のもそうですね、外していけるっていう。これで多分3ブロックになったはずですね。なってますね。もう終わってるんで、あとは38点決めに行くためにめちゃくちゃディフェンス頑張るって感じですね。あともう一つはスクリーンを使って返りにさせるっていう、シュートフェイク入れてシュートですね。今のでも普通にやることができますね。これで12リバウンドと40点ですね。こんな感じに私やってますね。ちょっとスタッツ見ていきましょうか。ちょっと得点はマイルズ・ブリッジズだけなんですけど、40点、12リバウンド。で、バンバも、ブロック3できてるんで、まあ、得点をしていけばいいっていうだけですので、こういう風な形でリバウンドとブロック取れるよっていう形ですね。はい、やっていきました。プレイ時間もですね、10分から15分ぐらいで終わるので、ドミネーションするよりも全然短時間に終わるんじゃないのかなと思いますので、ぜひね、この、チャレンジの、KD のブルックリン席っていうところで今回のアジェンダ、モメントアジェンダ紹介していただければと思います。紹介してですね、皆さん物価手に入れましょう。それでは本日の動画はこれで終わりにしたいと思います。皆さん見ていただきましてありがとうございました。